失敗する会社の共通点っていうのを赤裸々に。フライクはボックスを選んだ。ドロップボックスにする選択肢とかあんまなくないですか？機能比較で選んじゃダメなんですよ。あららららちゃんとした選び方があります。あれはね、規約違反です。こんにちは。システム組み立てチャンネルの大滝とシンボリです。下森さん、今日はどんな話をしてくれるんですか？今日はボックスの話を大滝さんからすごく事細かく聞けるとお伺いしておりますので、楽しみにしております。人任せ。そうなんですよ。今日はですね、この動画を見てくださってる方は多分こういう状況なんじゃないかなっていうふうに思っておりまして、クラウドストレージをこれから導入しようとしている、もしくは見直そうとしている、とあるツールを使ってるけどちょっと使いづらいなみたいな人たち向けですね。そういった企業の方はぜひ最後まで見ていただきたいなっていうふうに思っております。具体的にはクラウドストレージなんとなくで選んでませんか？そして今使ってる IT ツールにファイルストレージの機能があるからなんとなく使ってるっていう風な企業さん向けにしっかりとお届けしていきたいなっていう風に思っております。今日のこの動画で伝えたいことは3つあります。どうぞ。1つ目。安く小さく始めるが実は一番高くつく。怖いね。怖いですね。怖いね。吉野家に行って牛丼食べようと思ったらいつの間にか高級吉野家になってるみたいな感じ。そういうことですよね。ね、そういうことだよね。スモールスタートのつもりが移行費用、教育コスト、作り直しで最悪の回り道。怖いね。怖いですね。嫌だね。じゃあ2つ目。IT ツールを選ぶ基準は容量でも機能でもなく身の丈と今後の成長の二軸。これ意外とできてない人いると思います。身の丈に合った IT ツール、今後の成長意外と考えれてないとか。で、最後3つ目。ツールを選んで終わりにした会社はほぼ確実に失敗する。現場で何百社と見てきたフライク社が失敗する会社の共通点っていうのを赤裸々にお話をしていこうかなっていうふうに思っておりますので、最後までぜひご覧ください。早速本編に入っていきたいんですけど、今日は結論しっかり伝えたいなっていうふうに思ってまして、我々フライクは4つある選択肢があったんですけど、結論ボックスを選びました。で、クラウドストレージっていう観点だったら、大きく分けてこの4つかなっていうふうに思ってて、Google ドライブとか OneDrive、Microsoft 365の中にあるツールですね。で、ドロップボックス、ボックスのこの4つなんですけど、フライクはボックスを選んだ。なので、我々のような企業体だったりとか、30名から50名の成長していきたいな、もしくは成長進行中みたいな企業さんは、ボックスが最有力だって思ってるんです。ただし、ボックスが最強、我々が選んだから全社ボックスを選ぶかっていうと、僕はそうじゃないっていうふうに思ってて、しっかりとなぜ選んだのかっていう選び方を前半で学んでいただきたいなっていうふうに思ってます。後半では我々がボックスを選んだっていう話をしていきたいんですけど、同じボックスを選んだ企業さんでも失敗している企業さんって実は見てきてるんですよね。我々と同じボックスのビジネスプラスを選んだりエンタープライズを選んでいるのにかかわらず全く使いこなせていない企業さんいらっしゃるので、プランなんてどれでも一緒でしょとか、とりあえず見積もりだけ取って適当に選んじゃったとか、一番安いプランで良かったとか、なんか ID 使いますからなんか最低のライセンス数でいいよねみたいな人って実はいるんです。切っちゃったんですよ。で、ライセンス違反ですよみたいな話とかもしっかりしたので、その結果情報漏洩だったりとかセキュリティとか宝の持ち腐りにもなっちゃうので、そういった話をしっかりとお話をしていこうかなっていうふうに思っております。じゃあ早速その前半部分の、我々がボックスを選んだ理由っていうのをお話をしていこうかなと思ってるんですけど、なんでボックス選んだと思いますか？ブルーでかっこいいからでも最近ね、オレンジと赤好きなんだよね。じゃあ Google もちょっと明るい系。黄色ですね。黄色はダメなんですか？ひまわりは好きです。もうどうでもいいよ。先に言っておくと Google ドライブと Microsoft の OneDrive と Dropbox が、クラウドストレージっていう観点で言うと、4大巨頭になるかなっていうふうに思ってて、どれも使ったことあってどれもいいツールだなっていうふうに思ってるんですけど、フライクの考え方とか、いろんな理由から、フライクではボックスを使ってます。なのでツールのこの優劣とかこれが悪いからっていうのじゃなくて、その企業がなんでこのツールを使ったんだっけみたいな、どこに向かうかっていうところをしっかり考えた結果、このボックスを選んだので、それについてお話をしていこうかなっていうふうに思ってます。じゃあ、よくあるのがライセンスといいますか、
この適当に選びがちなんですけど、今日僕らが伝えたいのは自社がどこへ向かうべきかっていうところで結構ライセンスって変わってくるなっていうふうに思ってて、上場を目指したいとか、お客さんと協業が多いとか、社内の利用が多いとか、あとはなるべくコストを安くしたいとか、いろんな IT ツールは使いたくないみたいな人もいるんですね。例えばワンドライブを使ってる企業さんでいうと、マイクロソフトが社内の中ではびこってる例えばアウトルックを使ってるとか、オフィスを使ってるっていう時にはマイクロソフトを選びがち、なので、そういったところも考えると自社の方針をしっかり決定してから逆算して選んでもらいたいなっていうふうに思ってます。その4つのツールを忖度なしにお話をしていきたいなっていうふうに思ってるんですけど、新堀さんが会社作るんだったら何のサービスを使いたいですか？ファイルストレージ。難しいですね。私だったら Google ドライブ、多分カレンダー、メールとか Google にすると思うので、だったらもうでミーティングもミートとかにやってくるともう寄せちゃおうってなりがちなのかなって思いました。そういう考えの人多分たくさんいると思ってて、まず面白いのが Google と OneDrive なので Google 社と Microsoft 社はその一つのサービスが統合型って言われてて、Google は Google ワークスペースの中に Gmail、Google ドキュメント、スプレッドシート、カレンダー、Google ドライブっていうのがあるので、一つの機能の中にファイルストレージっていうサービスがある。一方で Microsoft も同じような考え方なんですけど、Outlook、Word、Excel、Teams、PowerPoint とかも含めて、その中に OneDrive もあるので、このサービスを使ってる、Google 使ってる、Microsoft を使ってるっていう人たちは、メリットとしては追加コストを抑えつつ、ファイルストレージが使えるっていうのがメリットなんですね。一方で考えなくちゃいけないところとして、デメリットはちゃんとあるんですけど、ボックスと比べて権限設計とか、外部企業との安全な共有っていうのが実はしにくかったりするんですね。なので選ぶ時の基準っていうのが、金額とか、もう慣れ親しんだ IT ツールっていう観点だったら、Google ワークスペースとマイクロソフトはフライク社として選んでよかったんですけど、やっぱ我々がボックスを選んだっていうところで、やっぱ権限設定と社外との共有みたいなところが我々としてはそこちょっとデメリットだなと思って選ばなかったんですね。例えば我々が3000人の企業でしたっていう時には、ボックスとかドロップボックスの専門のソフトを使っちゃうと、それだけコストがウォンって上がっちゃうじゃないですか。ただマイクロソフト365の場合には容量制限はあるけど、もう3000人がマイクロソフト365を使ってるから、ワンドライブはほぼ無料で使えるみたいな感じなんですよね。なのでこれを選ぶ人っていうのは多いなって思ってます。なのでよく大企業さんとかマイクロソフト365を使っていること多いじゃないですか。なので M365 をそのまま使ってファイルストレージを選ぶ人は多いなっていうふうに思ってます。じゃあ別になんか Google のとか Microsoft 自体のセキュリティが弱いよっていう話ではなく、どちらかというとその権限設定が細かくできないよっていう意味合いで合ってますよね。フライク社が選んだり。そうですそうです。そう。ボックスとドロップボックスってよく比較されると思うんですけど、どっちの方がなんか歴史長そうなイメージあります？ドロップボックスです。ドロップボックス、なんか僕もそう思ったんですけど、チャット GPT 君と壁打ちした結果そうじゃなかったんですけど、ボックスは2005年からサービスインして、企業ですね、ドロップボックスは2007年らしいんですって。ドロップボックスのその歴史的に言うと、創業者が2人いらっしゃって、在学中 MIT マサチューセッツ工科大学で、大学に行く時に USB メモリー、なんか昔使ってたじゃないですか。で USB メモリーを忘れたことがきっかけでめんどくさいなっていうふうに思って、この課題というかこの問題を解決したいなと思ってドロップボックスを開発されたらしいんですって。でそこからまず個人のところでだいぶユーザーが増えていった時に、2013年のタイミングでドロップボックス4ビジネスっていうのをリリースされたので、法人の機能としては2013年からスタートしてるんです。一方でボックスの方が古いけど、個人向けのサービスじゃないから知られてないっていう理由で、実はボックスの方が歴史は古くて、2005年のタイミングでアーロン・レヴィさんが作っていらっしゃって、またドロップボックス同じなんですけど、南カリフォルニア大学アイディアの発端としてデータの管理と共有が効率的にクラウドベースでできるソリューションが欲しいなっていうところでスタートしてるんですけど、2007年から企業向けの機能でもうすでにピボットし始めてます。なので一番初めは個人向けのシンプルな機能だったんですけど、もう2007年のタイミングでは法人向けのサービスなんです。なのでドロップボックスは個人向けのサービス、ボックスは法人向けのサービスとして、初めのきっかけがある。
はい、で、我々は法人の企業さん、かつ、大企業さんとか中堅企業さんのお付き合いが多いので、実はそのボックスの中にはたくさん、法人向けの機能がたくさんあるので、おのずとボックスを選んだっていうのが背景としてあります。はい。なんか私のドロップボックスの思い出は、一番最初に買った携帯が Android だったんですよ。で、それを iPhone に高校の時に変えた時に、なんかデータ移行するためにはドロップボックスに入れて、なんかどんとこんちゃらうんちゃらかんちゃらってドコモから言われて、その時に初めて知った。確かにその案内してたね。あれ確かさ、NTT さんがさ、ドロップボックスの代理店じゃなかったっけ？そういうだった記憶がある。なるほど。じゃあドロップボックスとボックスだったら、ボックスが法人向けで最初から作られてるとなれば、もうボックスで決まりでドロップボックスにする選択肢とかあんまなくないですか？そうなるよね。はい。そう思ってるんですけど、意外とね、ちゃんと機能を比較すると意外と違ってて、ドロップボックスの方がいいところはあって、アップロードが早いんですね。特許を取っていらっしゃって、個人がたくさん容量をアップロードするっていう観点と、ドロップボックスはいろんな端末同士をファイルを共有するっていう考え方なんですね。ボックスはクラウドにあるものを見に行くっていう観点だったので、アップロードのスピードが圧倒的に速いのはドロップボックス。なので、個人で使ってるとか、動画編集の方々はドロップボックスのいいっていうのが実はあったりするので、法人でも個人事業主の方をたくさん集めているような企業さんだったりとか、その重いファイルを上げるときっていうのはドロップボックスが良かったりするので、法人だからとか株式会社だからボックス選ぶっていうのは実は失敗のもとなんですよ。なるほど。だから動画上げるときとかはやっぱり早い方がいいってことか。なるほど。なので一つあたりのファイル容量とかもなかったりするので、ドロップボックスの方は。なのでドロップボックスの方がいいっていう企業さんもいらっしゃいます。で、ちょっと私の経験談なんですけど、私がこれまでそのフライクの前の会社で経験したところの企業さんは、実は Google ドライブを使って上場したんですよ。めちゃくちゃ大変で。Google ドライブってその権限のところが比較的ボックスに比べて弱いって言われているので、所有者と編集者と参照のこの3つしかないので、監査が入ったタイミングとかでいつどこで誰がそれを見たんですかとかってアクセス履歴とかセキュリティ的にシェアードにしてしまってるけど大丈夫みたいなのを監査するのがすごく大変だったんですけど、もう過去長く Google ドライブ使ってるから全てをドロップボックスとかボックスに移行するのが大変になっちゃうからもうやめようと。なのでボックスにある機能を Google ドライブの中でエンジニアが同じような機能を作るって言って半年ぐらいかけて作ってっていうのもあったので、もし上場しようと思ってる企業さんで今 Google ドライブ使ってるからそのまま行くっていうのは早めに判断しないと結構厳しいことにもなるので、しっかりと Google ドライブ、OneDrive、ドロップボックス、ボックスの機能を知った上で自分たちに合ったツールっていうのを選んでほしいなっていうふうに思ってます。じゃあこんな形でいろんな選択肢がある中、4つの選択肢がある中、フライク社ボックスに決めたんですけど、ボックスにもプランが何個かあって、そのプランでどれがいいかなとかっていうのをしっかり見定めた上でこのプランにしましたっていうお話だったりとか、実は企業さんの中でも適当に選んでる人たちもいて、その結果失敗している人たちもたくさん見てきたので、その失敗したお話っていうのもしていこうかなっていうふうに思ってます。はい。ではここからはボックスの単体のお話をしていこうかなっていうふうに思ってまして、前半の部分では Google ドライブとか Microsoft とかドロップボックス、ボックスの話をしてきたけど、もうボックスだけにスコープを当ててお話をしていこうかなと思ってます。ボックス使ってるじゃないですか。お詳しいですか？詳しくないんですよ。意外と何も分かっていない。本当？はい。会社のルールに従い、それ通りに使っているっていう感じですね。じゃあ、とあるお客さんがボックスのプランをどういう風にしたらいいんですかって聞かれた時にはなんて答えてるんですか？ちょっと詳しいものがいるのでぜひちょっと大滝に引き渡せますよって言ってます。意外とフライク社ってボックスのプランのって説明できる人いないですよね。そうですね。なんとなくそのビジネスプラスだったら、その外部に共有できますよとかなんとなくは言えますけど、その細かいところまではちゃんとは説明できないかもしれないですね。じゃあ今日はそのなんとなくの説明がもうちょっと詳しくなれたらなっていうふうに思ってるんですけど、結論言うと機能比較で選んじゃダメなんですよ。なので機能で選びがちなんですよ。なんかこの機能があるからこのプランがいいとかっていう風に選びがちなんですけど、実は選び方は上場している
とか上場グループであるとか、上場を目指しているっていうところが実はプランの選択肢の一番初めのところなので、それについてしっかりと解説をしていきたいなと思ってます。まずボックスは4つのプランがあるんですけど、なんと何かあるか知ってますか？ビジネス、ビジネスプラスエンタープライズ。3つ。あれ？エンタープライズプラス。正解。で、機能比較は、機能比較表が、ボックスさんのホームページだったりとか、弊社のページにもあるんですけど、忘れてくださいと。一応 YouTube ご覧の方には出しときますけど、プルルって震えてるような状態で見れないように出すので、でもね、ここの選び方はすごく重要なんですね。ただ、金額とか、丸ペケ表で選びがちなんですけど、実はそうじゃなくて、ちゃんとした選び方があります。それが実はフローチャートで説明をしているんですよね。まず一番初めが上場企業ですか？ IPO を目指してるんですかって言ったところなんですよ。で、世の中の企業さんはほとんどこうじゃないと思ってて、IPO をしていない企業さんの方とか、上場を目指してませんっていう企業さんが多いので、そこで分類されるんですね、まず。で、IPO を目指している企業さんはもうエンタープライズプラン以上。なので、エンタープライズプラスっていうのを選ぶべきなんですよ。で、どのタイミングでそのプラスとか、プラスがついていないプランを選ぶかっていうと、セキュリティをより担保したコンテンツ管理をしたいですって言った企業さんがエンタープライズプランを選ぶべきなんです。シールドとガバナンスっていう機能があって、その2つなんですけど、今日はどちらかというと詳しい説明っていうよりかは、上場を目指していない企業さんの選び方について詳しく解説をしていこうと思ってます。もちろんその IPO を目指している企業さんは、もう僕が頑張って2万字書いたノートがあるので、概要欄に貼っておくので、ぜひ見ていただきたいので、ガバナンスとかシールドの違いについてはそこで詳しく解説をしています。じゃあ、上場を目指していない、もう町工場とか、フライクのある本社のカシーの居酒屋さんとかがボックス導入しようと思ったら、ボックスのビジネスかビジネスプラスを選ぶわけじゃないですか。どっちを勧めます？どっちでもいいんじゃないですか。ダメじゃん。実はたった一つしかなくて、選び方。IT ツールと連携させるかどうかなんですよね。ボックスと何か。なるほど。例えば会計ソフトを使ってます。フリー会計、マネーフォワードと連携させたい。もしくは顧客管理。LINE でもいいし、キントーンでもいいし、Notion とか Salesforce とか IT ツールと何個連携しますかっていうところが実は一番の分かれ道。なので IT ツールと1個しか連携しませんだったらビジネスプランでいいです。2つ以上の時にはビジネスプラスっていうところがまず選択肢としてあるんですよ。ご存知でした？知りませんでした。なので、機能で選ぶっていうよりかは、他のボックス以外と何と連携をするかっていうところをしっかり把握するっていうのが、まず一つ目の選び方です。ってことはもう今の時代、ビジネス使う人たちって企業さんってあんまいないんじゃないですかね。スモールのチームで1年間だけ何かプロジェクトをしたいっていう企業さんは、ビジネスを選ぶ人たちは多いっていうかいます。ボックスさんと話をした時にも、トライアルの位置づけでやる企業さんの方が多いですっていう風なところが多いですね。とりあえず使い勝手を一番安いプランで試してみましょう。そうがビジネスプランの人たちが多いですね。じゃあここからは自社に合ったプランをビジネスプラスで選びました、エンタープライズのプランを選びましたっていう企業さん向けに話をしていきたいんですけど、ただね、導入の設計をしていないがゆえに間違えたっていう企業さんはたくさんいるんですけど、その企業さんの話を3つかな、失敗のあるあるをしていきたいなっていうふうに思ってるんですけど、何か失敗した企業さんの話って聞いたことあります？どこに何があるか分かんない、ぐっちゃぐちゃみたいな。なるほどね。せっかく導入したのにぐちゃぐちゃになっちゃって、ボックス嫌いになっちゃって、ちょっと他にまた移し変えようかなみたいな。それ絶対ボックス関係ないよね。知らんくなった話よね。多分それはこの失敗あるある1つ目だと思うんですけど、NAS サーバーとか、NAS サーバーって聞いたことあります？オンプレの。そうオンプレミスサーバーでよくレガシーな企業さんとかアナログな企業さんがよくやりがちな Windows の C ドライブ D ドライブ配下に F ドライブとか適当な名前を付けてる企業さんは NAS サーバーとか使ってることが多いんですけど、それからボックスの方に移行するときに適当にポンって移行しちゃうパターンが多いなと思ってて、具体的に言うとファイルの構成はそのままで、
情報共有のルールとかフォルダー構成のルールも作らずにただ移行してしまった。その結果、シンボリさんの言うようなどこに何があるかわかんないみたいな企業さんはいるなと思ってて、ボックスの機能っていうのはお客さんと共有するとか、検索性を良くするとか、NAS サーバーには絶対ない AI の機能とかあるんですよね。例えば、その一つのファイルをアップロードした時に誤字とかがあるかどうかの判断とかっていうのも実はやってくれたりとか、そういう風なボックスしかない機能っていうのがあるので、それを意識せずにただクラウドに載せ替えればいいやみたいな感じで移行してしまうと、ただのおもちゃ箱みたいな。もう要するにそのままただ場所が変わっただけってことですよね。そういう人たちはよく泣きついてきますよね。残念ながら初めからやり直しなんですよ。だから要するに別に Google ドライブでもよかったってことですよね。なので冒頭でお伝えしたようにボックスが良さそうだったし、その容量無制限っていうのが多くて、容量無制限だからとりあえず NAS サーバー壊れるの怖いからデータ移行しようって言ってパコって移行してしまった企業さんっていうのはこういう風な間違えたような状況になっちゃう。で、2つ目のあるあるはフライクでは絶対起こらないけど、地方の企業さんとかは、あとクラウドは初めて使いますみたいな企業さんはよくやりがちなんですけど、ID とか費用を節約したいっていう意味合いで、1人1ライセンスっていうのが原理原則ではあるものの、規約違反をしてる企業さん聞きません？使い回すってことですよね。あるあるですね。黒いデスクトップの上にさ、付箋を貼ってさ、IDペケペケペケ@macbox.com パスワード1234567みたいな貼ってるところね。パソコンごとにみたいな感じですよね。あれはね、規約違反ですよ。1人1 ID。でもそれにはちゃんと理由があって、情報の漏洩のリスクをなるべく少なくする。で、実は情報漏洩って、そのセキュリティ事故が起きましたっていう時で一番の理由は、実は ID パスワードを社員がどっかに置いてしまったみたいなところのが多いですよね。なんでアカウントを共有しちゃいけないかっていうと、シンボリさん退職しましたっていう時に管理者であるボックスの人たちはシンボリさんのアカウントを凍結させなくちゃいけないんですけど、共有していたらどうなるかっていうと、シンボリさんがいなくなったからパスワードを変えるっていう運用どうやってするんですか？付箋で。めんどくさいっすね。なので1人1 ID をちゃんと持つことによって管理者側がオンとオフを変えるってことをやらなくちゃいけないのに、地方の企業さんはこれをやりがち。なので、よくやってるのが部署とかチームで一つの ID を保有してしまったりとか、あとは人数分の契約をしない、共有のパソコンに ID を割り振ってパスワードとかを付箋で管理するとか、ログインしたところの物理的の付箋ではなく、ノートパソコンとかにさ、付箋の機能あるじゃん。メモ帳みたいな。でやってるとか。で、その結果、退職者が出てもパスワードを変えないから、悪意のある人がなんか掲示板に書き込んでとかっていうところが実はあるあるです。使い回す企業さん、言い方悪いですけど、リテラシーも多分そんな高くないから、絶対ルール作ってないですよね。その退職者出たら変えようみたいな。恐ろしい。工場のお客さんとかはよく見ますよね。付箋にパスワード貼ってる人、ゾッとしますけど。で、最後に3つ目のあるあるなんですけど、これ多分 NAS サーバーとかオンプレミスサーバーはやりがちなんですけど、ただファイルの置き箱としてボックスを捉えていない人たちが多くて、本来であればクラウド会計と連携した方が原子消費をちゃんとボックスに入れましょうとかっていうこともできますし、顧客管理とかやってるキントーンとかセールスフォースとかハブスポットと連携ができたりとかっていうのもあるので、その便利機能を知らない。で、最後、電子契約書って、こういう使い方してる人たちは多分電子契約書の紙なんだけど、紙のスキャン場所、スキャンした結果を置く場所としか捉えてなかったりとかっていうのもあるんじゃないかなと思ってて、より便利な機能の中に1800円とか3000円の機能ってあるのに、使わずにただの容量無制限の箱として置いちゃうような企業さんがあるんじゃなかろうかと思ってますけど、どうですかこういう企業さん。でもさっきの NAS サーバーの話もそうですけど、本当にファイルストレージと思っちゃったらもうそうなっちゃいますよね。NAS サーバーの置き換えっていう風に案内されてたら期待しないよね。あんまり。クラウドに変わったんだなみたいな、そのくらいですよね。ここまで失敗の3つお話をしてきましたが、共通点がありまして、実はライセンスを選んだ時点で安心しきってる。ボックスを導入したから安心だ。ボックスのビジネスプラスにしたからうちの環境完璧だみたいな企業さんっているので、この4つを忘れずにしてほしいなっていうふうに思ってて、フォルダーの構成をもう一回考え
直しましょうねとか、検索のしやすいようにフォルダ構成を選びましょうとか、あとは部署のルールとかチームのルールっていうのをもう一回見直ししましょうみたいなことがやれていない。あとは誰にどういうふうな権限を割り当てるのか、例えば参照でいいねとか、ダウンロードするだけでいいねとかっていう権限をしっかりつけましょう。あとは社外との共有する方法をルールをつけていない。だからまだ添付ファイルがまだ発生してしまってるみたいな企業さんもいるし、ボックスをせっかく使ってるんだったら、フリー会計、マネーフォワードとか、クラウドサイン、ドキュサインといった他の業務システムとしっかり連携しようね、みたいなことを決めてもらいたいなと思ってます。で、今日の動画はここまでにはなるんですけど、本来だったら、ボックスをどういう風に投入したらいいのかっていうのを伝えたいんですけど、もうここまでめっちゃ喋ってるから、もうおじさん疲れてるんですね。なので、5つのポイントだけ教えます。詳しくはノートを見てください。結構ね、細かく伝えてます。まず1つ目がフォルダーの設計を決めること。2つ目はユーザーグループ設計。3つ目が共有コラボレーションの範囲設計。4つ目がエンタープライズ設定。そして5つ目がセキュリティのアクセス権限とその設定。ということで、この5つの方法をちゃんとお伝えをしているので、まず自分たちが何のツールを使ったらいいのかな、Google ドライブか M365 の中にある OneDrive なのか、ドロップボックスなのかっていうのをしっかり決めた上で、ボックスだと。で、もう一回ボックスを入れ直そうとか、新しくボックスを入れようっていう企業さんは、この5つのことを見てもらいたいなと思ってます。なので、今から入れようかなって思ってる企業さんは、出発点になればいいなっていうふうに思ってます。じゃあ最後、まとめてもらっていいですか？ツールは機能じゃなくてどう使うかとかで選んでいくっていうのがなんかすごく最初何言ってんだこの人と思って聞いてたんですよ。僕が、結果機能だろうと思って。そうだよね、結果機能でやっぱ選びがちだよなと思って聞いてたんですけど、なんか最後のこの5つのところ、何をしないといけないかっていうこの5つを見ると機能じゃないなと。フォルダ構成も別に機能じゃないし、使いやすさの話だと思いますし、グループとかユーザー設定も権限とかだと思いますし、コラボレーションも誰と一緒にやるのかみたいなところなので、やっぱりそういうビジネスルールというか、そういうところをちゃんと決めないと何が合うかって分かんないよなっていうのが、なんか最後にこうしっかり腹落ちさせられて、あ、今日ここに40分ぐらい座っててよかったなって思いました。ボックスのことを語るとね、結構喋っちゃうんだよね。もう結構大事なことなんでね、まずツールの選び方をどうするかは自分たちの方針であったりとか、お金で選ぶべきなのか、セキュリティで選ぶのか、じゃあ我々のようにボックスを選ぶんだったら自分たちが上場したいのか、どういうふうな仕事をするのかによって分けて、このポイントでもうよりボックスを便利に使ってもらいたいなと思ってます。じゃあもし相談があるんだったら今後はシンボリさんで大丈夫だと思うので、はい、今日いっぱい勉強したのでね、いけそうな気がするね。じゃあ今日の動画はここまでです。ここまでお聞きいただきましてありがとうございました。最後まで本当見ていただきましてありがとうございます。チャンネル登録といいねボタンもよろしくお願いします。で、わからなかったところとか、他にもこういう風なツール使っててボックスにこうしたいんだけどどうしたらいいのみたいな疑問点ありましたら、ご遠慮なくコメントにいただけると私かシンボリの方から回答させていただきます。では次の動画アップまでお楽しみに。バイバーイ。